ブンブンハロー YouTube、 どうもマサルです。今回は海外サイトでゲームの開発者が現在どのハード向けのゲームを開発しているかということで情報が公開されていましたので、そちらの内容をご紹介したいと思います。その情報とは今画面に出ている通りです。圧倒的に多くの開発者がパソコン向けのゲームに力を入れていることがわかります。日本ではパソコン向けのゲームってあまり熱くないんですけども、海外では一番熱い分野です。そして2つ目がスマホ。これは日本でも同じですね。スマホ向けのゲームは日本でもかなり盛り上がってますので、海外でも同じようにスマホにもかなり力を入れているようです。そして3つ目に来て、やっと据え置き機の PS4 が登場します。その後に VR や XBOX が来てます。日本だと XBOX はもうほとんど存在しないに等しいんですけども、海外ではやはり XBOX も強いですので、 PS4 とほぼ同じぐらいのゲーム開発者がいるようです。そしてウェブブラウザー、これは要はブラウザーゲームのことですね。次に Linux や AR、あと意外ですが Apple TV などもここに出てきます。そして非常に残念なんですけども、最も開発者が少ないのは Nintendo Switch です。これはどういうことを意味するかっていうと、開発者にとっても Nintendo Switch はあまり重要視するに値しないゲーム機っていうことです。個人的にはやはり Nintendo という日本の企業が作ったゲーム機ですので、もう少し盛り上がってほしいなっていうところあるんですけども、現実はこのようにほとんど開発者も注目していないハードっていうことになってます。今回は以上です。チャンネル登録よろしくお願いします。